当然馬ゲートの中収まりました。スタートしました。ほぼ揃いました。8番フローレスマジック後方から、まずは2番のジャンダルム、いいスタートを先頭に立ちますが、10番トロワゼトワル、それを捉えて先頭を変わります。2番手に11番のディメンション、さらに13番プールビル並んでいきます。プールビル単独の2番手、5番手に内から4番のクリノガウディが追走して奥深い向こう上面へとこれから入っていきます。クリノガウディをかわして3番のカリバルをカルバリオが上がっていって、さらにワストから9番グルービット、それから15番のハーレムラインと行為を取り付きます。その後ろ中段の位置、16番キャプテンペリー、5番のストームイシー、12番のヤングマンパワー、2馬身相手後方に7番のロードクエストがつけて、6番ヘイズインラブ、内から行った1番のプロディガルさん、後方の3番手、あとは少し離れて14番レインボーフラッグ、外並ぶ8番フローレスマジックという体系。縦長で3、4コーナーの中間に向かいます。600を切って、先頭は10番トロワゼトワル、6馬身7馬身リードを取っています。13番プールビル2番手、3番手11番ディメンション、それにジャンダルムが接近して、さらにはハーレムラインと、そのうちに9番グルービット、400を通過。3番カルバリオが行って、その直後にクリノガウディ、第4コーナー直線へオーストを回ってロードクエスト上がってくる。10番のトロワストラウ先頭、まだ4馬身のリード、ディメンションを追ってきて200を通過。そのうちからジャンダルム、さらにそれを追って外から1番のプロディガルさんが追ってくる。さあ10番トロワストラウ、これはセーフティーリード。2番手争い、ディメンションとジャンダルム、2頭接戦。トロワゼトワルゴールイン。10番トロワゼトワル逃げ切りました。